不思議ブラジルで何度見ても理解できない超常現象発生してしまう。何回見てもわからん。バーに当たって跳ね返ったように見えたんだけど何これ。高速で飛び飛んできたってこと？不自然なタイミングでボールキャッチしてないか？ボールだけ時空超えたな。キーパーチート使っててくさ。ラグあるなこれ、GG。ただ空間歪んだだけだろ。バーに直撃してるの何？やっべえマジでわかんねえ。これ本当にわかる人いたら説明お願いします。